はいどうも、あけましておめでとうございます。元気でいきますよ、これね。なんか白い T で騒いだ。そうなんです、うん、ね、生まれ変わった T シャツを着てぶっとん、うん、成績桜ヶ丘店とか行っちゃいましたんで、いやーこれね、僕は成績桜ヶ丘という駅、高校生の時に、帝京大学という大学の栄養入試というのを受けたんですけど、余裕で落ちましてね。成績桜ヶ丘にあるんですよ、キャンパスが。そうなんですね。何とも言えねえな。現役だったんですごい偏差値低かったですけども、その成績桜ヶ丘にね、あのサブローというところがあったんですが、ブットンに変わったよと。なるほど。その中の1店舗だよというところに行きました、はい。ということで食券から行きましょう、ね、ラーメン、油そば、つけ麺、ブットン流台湾混ぜそば、味噌ブットンと、ございまして、その他バラエティ豊かなねトッピングがすごいいっぱいあるんですね、ブットンさんといえばね。僕は今回ですね、これが食べたかったんですよ。なんだ？ブットン流台湾混ぜそばなんですね。なるほど。まあ、二郎系の台湾混ぜそばって。なるほど。一体どういうものが来るんでしょうか。こんなんやじゃん、美味しそうね。油増し増し、ニラ増し増し、フライドオニオン増し増し。野菜が別皿の。別皿で。はい。豚増しというのを選んでおります。このが、ね、台湾混ぜそばっぽい。そうです。本当にで、あの別皿油ね、ちょっと味が壊れるとのことで必ず別皿になります、左上のこちらですね、はい、チェイサーみたいな感じですね。チェイサーでドンと置く感じだね、でですね、豚は、デフォルトだと1枚、マスと計3枚ですね。なるほど。ダブルマシというのはあります。5枚になります、はい。そして無料で混ぜますのがその野菜と油に、ニラに、なんとフライドオニオンですね。なかなかこれ混ぜるとこないですから、これは貴重ですよということですね、はい。さあ、お見せいたしましょう、豚ちゃんです、ね、見てください、このバランスのいい巻き豚。いいですね。これぞ二郎系のね。おい一口でいきましたが、豚という感じ、肉肉しいということでね、まあ、大きさも申し分ないんでね、これやっぱぶっとん来たら豚はまず増してほしい。なるほど。おっとどう、すいません、またちょっとね天井最近取りたいもんですいませんね。知らない天井だ。またちょっと、あ、豚ちゃんマークでかくしておきました、ね、ありがとうございます。というわけで台湾混ぜそばにね、このテクさん肉質、これはね一度体験してみたかったね、なるほど。やっぱ台湾混ぜそばといっと、普通のとこだと、あ、肉そぼろだけのところが多いんでね、この豚入るのはレアですよ。確かにね。さあ続いていきます、油ね、ブットンでの正式名称は返し漬け背油ということで、味がめっちゃついてる、ね、その通りですね。すごく、美味しい油ですね。ぜひマシマシしてほしい。そして卵をつぶしてですね、ぐっちゃぐちゃに混ぜ上がれということで、いいですね。よりゃおお、うっうっちういっと、はい、あ、大丈夫。いやー、ということで混ぜていきましたね。混ぜということで、燃料ここで紹介しますと、プチでもなんと230あるんですね、多いですよこれは。小が3号の第500ということで、小で3号は結構なもんですね、はい。肉味噌のね、ピリ辛感がこの中でも一番強かった、なるほど。いろいろトッピング入ってますけども、であと麺の太さっすね、この前あの府中二郎ものすごい太くて硬いというふうにあげましたが、結構匹敵するレベル、もうパッと見焼きうどん、まあそうだよね、こっから見始めた人は何食ってんだという感じに見えますけども、あ、マヨだ、これがあるんですね。しかもこれは注文してもらうものでもなく、最初から置いてあるんですね、卓上マヨ。そうなんですよ、ラーメンでも混ぜそばでも何でも使えるという、激うまです。これがね、肉味噌との辛みですよね。ピリ辛だからね。そうなんですよ。マイルドになってまろやかにもなる。あ、同じことを言いましたね。そうですね、はい。二重で言いましたが、普通の二郎系汁なしよりもですね、やっぱニラ、肉汁、粉砕、あ、満載なんで。粉砕粉砕ではないですね。緑茶大喝采。違います。食べて自分が粉砕されるようなことですけども、フライドオリオンもこうまとわりついてね、豚とかにサクサクプラスされる。いろんなあの味の、楽しみ方があるんですよ。ね、ここでセルフに肉もありますね。
まあ、ブットンもこの、サブローさんもですね、ニンニクと生姜は入れ放題なんで、なるほど、あの自分の好き勝手にやってほしい、うん、ここは、はい。でね、ニンニク自体はそんな辛くないんですね、はい、ただ粒がちょっと大きいので、うん、あの風味とかじゃなくて食感を楽しむニンニクなのかなと、うん、勝手に思ってます、うん、はい、豚も食べます、はい。で、忘れることなかれ、はい、魚粉も入ってるんで、うんうん、そのパンチ力としては申し分ないでしょう、うんうん、ね、はい。さあ、どんどんいきますか。紹介し、ね、ひょっぽりペラなんとですね 3.3 なんですね。そうですね、非常に和み、和み、はい、なご、なんていうの、このなぎ、なぎじゃなくて穏やか、そう、穏やかな、まあ、なぎでも間違ってはないかいや、そうですね、しょっぱすぎないということでね、うん、急激に醤油感をね、プラスしちゃうと、うん、台湾そばっぽくなくなっちゃうじゃないですか、はいはい、なので、まあこれぐらいの塩分がちょうどいいのかなと、うん、ね、思いました。はい、うん、さあ、そしてお酢ですね、うん、台湾そばだから、その返しじゃなくて、このお酢かな、うん、まあそう、混ぜそばだもんね、うん、うん、例えばこっちかな。で、普通の、まあ、混ぜそばよりですね、油量、うん、非常に多いんで、酢のリセット効果高いですよ、うん、ということですね。あ、お酢忘れてた、忘れてたぜ。ここで来ました。忘れてた、これ本当にね、追い飯のような形で多分、うん、用意してあるの、追い野菜。そう、なぜなら、うん、ライス置いてないんですよ。なるほど。なのでガチでこうやって食べてねっていうことかもしれないです。なるほどね、はい。でシャキシャキ野菜なんで、うん、まあ、お酢の効果があってめちゃくちゃ爽やかに食べる。珍しいですね、最後に野菜食う。でしょ、ファイナル野菜ですよ、うん、ね、行ったことない、ファイナル野菜なんてね、うん、であの野菜の量、食券出すときに、まあ、コールするんだけども、うん、そこでマシマシとか少なめとかもまあ調節はできるん で、うん、で今回はマシマシ、ちょっとちっちゃい丼でしたが、あれかなりの量入ってます、うん、そうね、はい、だけど言いました、うん、ラストに野菜で締める初です。いや、そうですよね見たことないです見たことないですよね、ということでね、うん、白いシャツでファイナル野菜、うん、来ないかな、大丈夫かな、帰ってよく見ましたが、セーフです。よかった、はい、セーフでした、はい、ね、ということで、マシマシレベルは 90.83。 クオー野菜ね、クオー、あ、ばあさんにも見えましたが、野菜でしたか、はい、妖怪みたいなことになっちゃうんでね、うん、こう野菜ということで、クオバーさんね、クオバーさん、クオカードばっか使うバーさんクオバーさん、はい、500円券とか、ね、まあいいですけど、そんなことは、そうやっていますけども、はい、成績桜が丘だよね、成績桜が丘、やっぱ耳を澄ますとかですか、どっちよ、出なかったね、耳を澄ますとかいや、ね、雫がチャリを押して一緒に見に行くとかでしょ、うん、そう、成績桜が丘、うん、あ、とか、まあ、ちっと後ろが押すのか、あ、そうそうそう、ありがとうね、まだあるけど、成績桜川情報一応言いますと、成績の成績ってなんだか分かりますか。あ、確かによく分かんないな、あれ、天皇家にゆかりがある場所の桜が丘らしいんです。だから聖の、はいはい、あの席、はいはい、の桜が丘ということで、由緒正しい場所に行った